こんにちは。ワンテイク ASMR のひでです。今日は聴診器を使ってお腹のタッピングの音をお届けしたいと思います。これはちょっと初めてなので、どんな音になるかわかりませんが、ぜひ挑戦してみたいと思います。それではやっていきます。お願いします。
はい、皆さんいかがだったでしょうか。聴診器でお腹をタッピングしたときいかがでしたか。いつもと違った音が鳴ったのではないでしょうか。それではまた次回もいろいろ挑戦していきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さんさよなら、バイバイ、ありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。いつもありがとうございます。さよなら。